皆さんこんにちはこんにちは、 AKB48 チームメイト広島県代表ののんのんこと久保田弥です。よろしくお願いします。やっほー、今日の日が可愛いおじゃさんバージョン。チェックの赤とかね、なかなか着ることないから新鮮だと思います。めっちゃ新鮮。こんにちは、こんにちは。待って、くしゃみ出そう。はっちゃー、こんにちは、こんにちは。やっぱ暑いからさ、冷房かけちゃうんだけどさ、冷房かけたらかけたでくしゃみ止まんないわ。こんにちは、こんにちは。ドゥルドゥルドゥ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 。そうだ、マステ持ってくんの忘れたわ。ここに時間表貼ろうと思ってさ、マスキングテープ持ってくんの忘れちゃった。てへ、じゃ、そうそう、あのね、日曜日の19日に、あの17ライブさんで、あの11時から13時までの間に、あの桃鉄のゲーム対決をすることになったんですよ。だからね、ぜひ皆さんお時間がある方はぜひ見に来てください。桃鉄のゲーム対決、あ、持ってきてくれた、ありがとう。そう、桃鉄なんですよ。桃鉄を対決することになりました。だからね、練習してる最近、桃鉄で。桃鉄ってさ、頭良くないとさできないじゃん。あれってなんか、あの株みたいなゲームなんだよね。株なんて言うんだろう、なんかね、なんかお金とかを使って、社長が買っていくみたいな。そう、みんなが社長になりきってお買い物をしたり、どっかに飛んでいくんよね。そういうね、なんかね、なかなか難しいゲームなんですよ。対戦する方々がなかなか頭のいい方々ばっかりだからさ、ちょっと心配だわ。できるかなって。もうちょいこっち。どうだ。桃鉄は喉の出演予定で SNS に貼っといて。分かった、11時から13時です。そうそう、カードの使い方によってね、カードゲーム展開か、あのね、特急カードとかねあるんですよ。あと貧乏神とかね、ボンビー神、あのそれが大きくなるにつれて大変なことになるんですよ。もう100億円とかね、一気に取られるしね。白いレース印象的、やった。
私がこれをデートに着ていくとしたら、みんなが着て、みんなが彼氏だとしたら、あの着てきてほしいのは、まあ、やっぱチェックカップルになりたいかな。だからみんなチェック着てきてね。チェックカップルで、チェック同士で歩こう。あ、そうそう、キングボンビー、そうそうそう、キングボンビーね、になっちゃったらマジでね、一気に100億円とか取られるし、勝手にね、買い物とかもされちゃうんですよ。そう、なんかカウボーイのイメージ、確かにカウボーイ、いや、ね、今日カウボーイっぽい、第五人格のカウボーイ。そのカップルやばくないか。やばくないよ、大丈夫。じゃあチェックどうしよう、チェックとチェックで歩いているカップルか、しましま、しましまのボーダーの服で歩いているカップルか、お互い派手髪、もう赤と青みたいな、赤と青の髪の毛で歩いているカップルか、どれがやばそう。どれがやばそうですか。髪型見せて。今日はゆるっと三つ編みです。ゆるっと三つ編みです。髪の毛ボーダーおチェックがいない。髪の毛、おー、髪の毛やばいんだ、みんな赤と青とかさ、ピンクと緑とか。はい、ありがとう。ピンクと緑とかね、あとなんだろう、白と金髪とか。そんな感じのさ、髪の毛で歩いてる人たちか、これチェックで、チェック同士で歩いてる人たちか、しましまで歩いてる人たちか。こんにちは、こんにちは。色は同じ？あ、ボーダーとかの？いや、色も違う。私がこれ赤、今日は赤なんだけど、だからみんなは、だから彼氏は緑とか、赤と緑のチェックとかで、ボーダーだったら、紫とピンクとか。めっちゃ派手なの、みんな派手。こんにちは、こんにちは。こんにちは、こんにちは。そう、雨すごい。嘘、広島はね、そうでもないよ。昨日まではね、すごい曇ってたんだけどね、今日は別にそうでもないです。明日台風来る。マジマジ、やだな、台風来るの。台風って頭痛いよね。低気圧。低気圧。
本日もですね、本日もですね、ちゃんとね奥本ひなのちゃんクイズを考えてきたんですよ。奥本ひなのちゃんクイズを考えてきました。なんて偉いんだ。でも今回は昨日はねちょっとなんか私のことを知っているファンの方であればまあいけるかなぐらいのレベルだったんですけど、今回はですねなんとですねなかなか難しいんじゃないかな。もうマジ当てずっぽ運で答えるしかないくらい難しい問題を作ってきました。当たったらマジですごいと思う。当たったらご褒美にですねなんとですね温かい賞賛をプレゼントします温かい賞賛をプレゼントしますので、ぜひ皆さん、そう超難解問題でございます。だから答えられたらもう今見てくださってるみんなからすごくね素晴らしい賞賛が与えられ、もうパチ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 みたいな賞賛がね与えられますので、ぜひ皆さん頑張ってみてください。ちなみになかなかねなかなか難しいと思います。前ゼリフではないです。前ゼリフはもう一生しないです温かい賞賛です。パチパチ素晴らしいっていうね賞賛なので、もう、ね、当たったらもうみんなで全力でおめでとうを言いましょう。 OK? もうおめでとうだうおーみたいな、もう神の申し子みたいな感じで褒めましょう。 OK? 褒めましょうねみんな。ということでですね、第1問目からいきたいと思います。第1問デレン。第1問は、私は4歳の時に自転車の補助輪が外れたんですけど、4歳の時にあの自転車のさなんか補助輪あるじゃんが外れました。そしてね自転車を買ってもらったんですけど、それは何色だったでしょうか。何色だったでしょうか。4歳だからね、4歳の時に補助輪が外れて買ってもらった自転車の色は何色だったでしょうか。待って、これ正解出たんだけど。普通みんなピンクとか、あピンク多いけど、正解は、熊次郎さんと彼氏の元カノの元カレの元ん彼氏の元カレの元カレの元カノさんでしたの赤色でした。すごいすごいなすごいな。そうな、ちっちゃい子4歳とかだからピンクとか水色とか選ぶ子が多いと思うんですけど、正解は赤色でした。すごい素晴らしい天才やばはい、みんな賞賛して、賞賛早く賞賛してください。正解は赤でした。赤色のマウンテンバイクをめっちゃかっこいいね、めっちゃかっこいい赤色のマウンテンバンクを、マウンテンバンクじゃない、マウンテンバイクを買ってもらいました4歳にして、4歳にしてね、赤がベースで黒とかのライン入ってるなんかマウンテンバイクを買ってもらいました それをねめっちゃ乗りこなしてました。はい、第2問いきます。
そう、初めて買ってもらった、4歳で補助輪が外れて初めて買ってもらった自転車は赤色のマウンテンバイクだったんですけど、私あのまだ4歳だからヘルメットをねつけなきゃいけなかったんですよ。果たしてそのヘルメットは何かのキャラクターだったんですけど、何だったでしょうか、何のキャラクターだったでしょうか。まあ赤色のねマウンテンバイクですからね、やっぱヘルメットもねかっこいいじゃないの、どうなの。さあ果たして何のキャラクターだったでしょうか。アンパンマン、ブブー、キティちゃん、ブブー、セーラームーン、ブブー、カープのキャラクター、ブブー、プーさん、ブブー、え、すごい、コマギンさん正解です。正解はシナモンロールちゃんでした。コマギンさん大正解、すごい、え、すごくない、なんでわかったの。シナモンでした。もしかして見てた見てた、コマギンさん、私がシナモンちゃんの、シナモンロールちゃんのあのヘルメットかぶってたのまだある、どうだろう、もうないんじゃないかな、さすがに。素晴らしい、コマギンさん大正解、キャーすごいキャーすごい。そう、シナモンロールちゃんのね水色のあのヘルメットをして赤色の赤色のねマウンテンバイクを乗って、私はあのそこら中を駆け回ってましたでも難しいでしょ。難しいけどさ、意外と正解してる人いるよ、すごいね、みんな。続いて第3問、ドゥルン、第3問いきます。出張の多かったお父さんにお土産を頼んでいました。私はあのお父さんですね、出張が多くて、それのその他お出張に行くたびにお土産をね頼んでいたんですけど、私ちっちゃい頃お土産が言えなくて、今はねもうお土産って言えるんですけど、お土産が言えなくて、あるあのお土産をなんて言っていたでしょうか。私例えばねリンゴが言えなくてアポーアポーって言ってたんですよ、ちっちゃい頃は。リンゴが言えなくてアポーって言ってたんだけど、お土産が言えなくてなんて言っていたでしょうか。もみあげもみあげ、アポーお土産、ブブー、まんじゅうブブー、ギフトギフト、ブブー、おみやおみや、ブブー、おみくじ、ブブー、プレ、ブブー、からあげくん、ブブー。これねなかなか難しいと、おう、なかなか難しいと思います。ちなみにちなみにお土産、お土産、お土産って4文字なんだけど、私が言っていた言葉も4文字でした。4文字だけどおしか合ってないの4文字だけどおしか合ってなくて、なかなか難しいと思います。おみブブー、さて、から揚げブブー、おみこしブブー、おきあみブブー。さあさあ正解は出るのでしょう。これなかなか難しいよ、なかなか難しいと思います。マジこれ当たったらマジすごい、賞賛。おにぎりブブー、こんばんはこんばんは今クイズ中だよ。私が出張の多かったお父さんにお土産をね頼んでいたの、でもちっちゃい頃お土産って言えなくて、なんて言っていたでしょうか。おにぎりブブー、揚げ物ブブー、これは分かんない。ヒントは、ヒントなんだろうな、今4文字って言ったし、おって言ってるでしょ、う
おにぎり、岡山、お代理、お通し、お下がり違います。おですちょっと口の動きがちょっと、おです。おったまげ、ブブ、お父さん、ブブ、こんちゃ、こんちゃ、おま、おま、おにあげ、ブブ、おになげ、ブブ、お金違う、お父さん、違う、おまけ、ブブ、これ難しいね。お願い、お願いじゃない、おせいぼ、ブブ、おれあね、ブブ、お待たせ、ブブ、おねだり、ブブこれめちゃくちゃ難しいよマジで。もう一回言おう、おですおだわり、ブブ、おひねり、ブブ、こわこわ、おれだよ、ブブ、お決まり、ブブ、えはよう、ブブ、おくもどん違うおはよう、違う、おさがり、ブブ、わいや、違う、おはよう、おはよう、おめだね、おー違う、惜しい、なんかおめだねみたいな感じ、ニュアンス合ってる。お、グアポさん正解です。正解はおめがねでした。グアポさんすごい、わーすごい、天才正解はグアポさんのおめがねでした。私は小さい子ですね、お土産が言えなくて、お土産が言えなくて、あのお眼鏡、お眼鏡ちょうだい、お眼鏡ちょうだいってパパに言ってました。よかったったらすごいね、もしかしてパパなのかなもしかしてパパなのかもしれない、すごいね、すごい正解はお眼鏡でした。見てるパパね、この話見てんのかな、どうなんだろう。これはむずね、難しいでしょ、だからマジでねレベルアップしてます。問題正解はお眼鏡でした。お眼鏡ちょうだい。続いてこれと似た問題なんですけど、私玉ねぎ、玉ねぎも言えなくて、玉ねぎって言えなかったんですよ、ちっちゃい頃。だから玉ねぎをなんて言っていたでしょうか。これはね簡単かも、これは簡単かもしれない。あの赤ちゃんの気持ちになって考えてみて、みんな、みんなが赤ちゃんの気持ちになって考えられたらわかると思います赤ちゃんの気持ちになれたら、玉ねぎ、玉ねぎ、玉ねぎって言えなかったらなんて言うと思いますか。ママネギ、ブブ、おたま、ブブ、たまねぎ、たま、ママネギ、オニオン、オニオン、たまねぎ、甘えぎ、ママネギ、おたまちゃん、たまねぎ。これはですね、ヒントいる？たままに、た、たやねぎ、たたたた、たねまき、たななみ、ブブー。たななみなんでしょう。私は小さい頃ですね、玉ねぎも言えなくてなんて言っていたでしょうか。ママネミ、ブブー。ヒントは、ヒントはですね、玉は言えてました。玉なんか2文字入るんですけど、なんだと思いますか。玉ねじ、ブブー。ソライム、ソライム全然ちゃう。たま、たまじゃない、たまです。2個なんか入った、たまえみ、ブブー。いやでもね、ニュアンスはそれ、あの、た、玉ねぎのニュアンスはそれ、マジで。同じ、同じ防音です玉麦、ブブ、玉ねぎ、ブブ、玉ねぎ、ブブ。玉
玉ねぎブブ、玉耳ブブ、玉ちゃんブブ、玉液ブブ、玉えりブブ、玉えりブブ、玉えびブブ。同じ母音ですマジで。だから玉ねぎだからね、えだよね、えとえ行とぎだからい、い行ね、え行と異行の言葉です。玉げぎブブ。ちなみに玉げぎめちゃくちゃ惜しいよ。玉いぎブブ。玉げぎめちゃくちゃ惜しいです。玉せびブブ、玉えぎブブ、玉え、玉てきブブ。たまめみな、たまぐしな、たまげに、お、グアポさんすごい正解です。正解はたまげにでした。すごい、すごいね、当たった。正解はグアポさんのたまげにでした。え、2回目だよね今日正解。すごくない？正解は玉げにって言ってました。玉ねぎいらないじゃなくて、玉げにいらないって言ってましたね。そう、なかなかね、ちっちゃい頃って舌が回らないから言えないんだよね。ちなみに S 君はですね、私のことをひなのって言えなくて、なのなのって言ってました。そう、なのって呼ばれてましたね、私はちっちゃい頃 S 君には。お父さんですか？ちなみにね、グアポさんお父さんじゃないね。パパのね、アカウントはね、違うんですよ。グアポさん、正解です。すごーい。そう、ナノって言われ、日が言えなかったんでね。エスク。だからね、ナノって言われてました。ナノ、ハブ、ハブって言ってました。なんか、ちっちゃい頃からですね、何でも半分にしたかったんですよ、S 君は。だからとんかつ屋さんとかに行ったら、とんかつをね、7半分半分って言ってたんですけど、半分どうやって半分するかっていうと、私がお肉のところで S 君がキャベツのところを食べてました。そう、7は肉のところね、でエスクはキャベツのところ。そう、すごいね、綺麗に半分できてました。だからそう、エスク進んでキャベツ食べてました。そう、あとね、半分事情だったらね、例えばパン、ミルクフランスを食べるとするじゃないですか。で、私がパコって食べてたら、S 君が半分半分って言ってくるんですよ。だから私は半分ね、半分ねって言いながら、半分くらいまで食べてから、そっから半分してあげてました。そう、なの半分、なの半分って S 君がめちゃくちゃ言ってきてたから、私は半分、あ、半分ねって言って、そのミラクフランスを半分くらいまで食べてから、そっからまた半分してあげてました。こんにちは、こんにちは。ひどくないもん。そう、それ納得した、納得してたっしょ。そう、だから半分、とんかつ屋さんの半分はお肉とキャベツだし、ミルクランスとかパンとか、なんか半分できるものは私が途中まで食べてから、そっからまた半分してあげてました。エスクは人間ができている。そう。それでね、半分をしていました。続いて、第何問？第5問ぐらいかな。第5問。でれん。ここから小学校の問題に入ります。
小学校3年生の時、小学校3年生の時に右のお腹がすっごく痛くて学校を休みました。本当にねマジで痛くて学校休みました。その、病院に行ったんですけど、ちゃんと病院に行って見てもらったんですけど、その病名は何だったでしょうか。本当にね多分ねその時めちゃくちゃお腹が右のお腹が痛くて、これどうしようってママにお腹痛いって言ったんですけど、でちゃんとねママが心配して病院に連れて行きました。病名は何だったでしょうか。食べ過ぎ、ブブー。あ、ちなみに難しい漢字使わないでください、ちょっと読めないので。虫か炎、ブブー。筋肉痛、お正解です。やせゆきさん正解です。正解は筋肉痛でしたそう、小学校3年生の時に鉄棒がめちゃくちゃ流行って、そう鉄棒がねめちゃくちゃ流行ったのよ。でスカート回りっていう、なんかスカートを鉄棒でくるんってしてくるんって回るのが流行ってて、それをひたすら前日に私はやってたんですよ、鉄棒で。そしたらその回り方ってお腹に結構負担がかかるんですよ。腹筋にグッて力入れてクロンって回るから、そうしたらね鉄棒で、ね、ちょ筋肉痛になっちゃって、ママはなんかお腹のね、なんかお腹なんだっけな、なんとかなんとかみたいなお腹の病気を疑ったんですけど、全然筋肉痛で病院にいたら、これは筋肉痛だねって言われました。筋肉痛で私はね小学校3年生の時に学校休みました それは病気かな、病気だよリパー、だって筋肉痛って痛がついてるもん。こんにちはこんにちは、お、ありがとう。そうなんですよ、だからねマジでね皆さん将来ね筋肉痛でね子供をね学校休ませたらダメだからねダメだからね、こんな怠け者が育っちゃうから。私は小学校3年生の時は筋肉痛で、あ、そうそう、盲腸だ、盲腸をママは疑ったんですね。そしたらまさかの筋肉痛でした。続いて第何問だろう、6問くらいかな、6問です。いきます、じゃらん。小学校3年生の時、読書感想文で賞を取ったんですけど、その読書感想文を書いた作品の本の名前は何だったでしょうか。マジで難しいと思います。マジで難しいと思う、寒かった。小学校3年生の時に読書感想文で賞を取った作品の本の名前は何だったでしょうか。本の名前です。剣で、そうそうそう、大きいね剣の、剣のね、なんか舞台みたいなところでね読んだ。ワンピースブブ、私の家族ブブ、トレのトトちゃんブブ、トットちゃんトットちゃんトットちゃんちゃん、本の名前です。私の作文の本の作文じゃなく、作文の名前じゃなくて、作文を書いた読書感想文なんだけどね、読書感想文を書いた本の名前は何だったでしょうか。ハリーポッターブブー、小3何読むのか、なんかね読書感想文ってね本が決まってて、本がね決まってるのよ、指定本なんとかみたいなやつがあって、その中から選ばないといけなくて、これなかなか難しいと思う。でもね作文は公開したことあるから、
作文はね多分ね公開したことあるんですよ。だからそこそれを覚えてる方がいたらできると思います。人間失格ブブン。今日も髪型変えてる素敵ありがとう。腹ペコ青虫ブイブイ。いい作文だった。いいありがとう。なんかねどういうお話だったかっていうと、ちょっと題名をね当てていただきたいから、お話のちょっと内容はね、ある男の子がまだあの人の気持ちとかをあんまりよくわからない男の子が不思議な扉に出会うんですよ。で不思議な扉に出会ってそこにはいろんな気持ちがね売ってあって、いろんな気持ちが売ってあって、その例えばなんだろうな、あったかいとかトゲトゲとか冷たいとか優しいとかほかほかとか、そういうねなんか気持ちがたくさん売ってる不思議な扉に出会って、それでなんかその何回も何回もその扉が出現して、でなんかその扉で心をもらいながら、あのいろんな場面に対してその心で活動していくみたいなまだその本あるのかな、もうないかな、さすがにもうないか。そう不思議な扉ブブ、星の王子様ブブ、なんとか屋さん、おそうそうなんとか屋さんみたいで、そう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 なんとか屋です活動なんていうなんとか、なんかお母さんに怒られた日は自分の心と交換してもらうんだよ。多分お母さんに怒られた日はそのトゲトゲした気持ちだから温かい心に変えてもらうとか、そういうね気持ちやブブー、まるまる屋です分かる人いるかな、ドラえもんのどこでもドア違う、あ倉岡源四郎さん正解です、すごい正解。正解は心屋でした。心屋っていう本の題名で、その本を読んで読書感想文を書いて、県で3番目の才能でした。まあ優秀だからね私まあ優秀だから私、心屋っていう本の題名でした。そう知らない知らない、読んだことある、みんな読んだことないかな、さすがに。そうそれでね、あの賞をいただいて、なんかねおっきいねコンクール場所、コンクールするところみたいなところで賞をいただいて、で作文をね読みました。その時ね担任の先生ともう一人先生が来てくれたんだよ。なんかその学校の先生が来てくれたのね。でもなんかその先生たちなんか付き合ってるんじゃないかっていう噂があったんですよ。でその休みの日も一緒に来てくれるし、でも私その担任の先生とその先生めっちゃ好きだったから嬉しかったんですよね、来てくれて。だからやったーと思って来てくれたんですよ。したらあ広島公演した会場の隣だって、広島公演のねした会場の隣のところで本を読みました。読書感想文を発表しました。待って、でも付き合ってる話したかったのに、もう時間だってみんな。ってことでちょっとその付き合ってるんじゃないかっていうね噂の人たちが来てくれたんですね。私その先生たちのこと大好きだったから嬉しくて、
嬉しかったんですよ。そしたらまさかのその先生たちが結婚したんですよ。だからもしかしてちょっと私が恋のキューピッドになっちゃったのかなみたいな。ということで、ランキング発表をしたいと思います。13位ベルちゃん会長ありがとうございます。12位デロさんありがとうございます。11位ベンさんありがとうございます。10位タマちゃんありがとうございます。9位アイスカフェさんありがとうございます。3位クラカギンシロさんありがとうございます。7位ベベモンさんありがとうございます。6位スノーさんありがとうございます。5位リカさんありがとうございます。4位クマシロさんありがとうございます。3位エイチャさんありがとうございます。2位キラキラボスさんありがとうございます。そして1位はドルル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 ドゥン、ひろゆきさんです。ありがとうございます。ひろゆきさんありがとう、ありがとうございます。キャッチフレーズをしたいと思います。もっともっとって言ったら奥もっとって言ってください。いきますよ。もっともっと奥もっと、ありがとうございます。いかがと元気を届けます。広島県から来ました17歳のんのんこと奥もとひゃんです。よろしくお願いします。イエイ奥もっと、皆さんありがとう。はい、ということで皆さんこの枠もありがとうございました。次の枠は19時49分からです。19時49分からということで、ぜひ皆さん見に来てくださったら嬉しいでございます。ということで、本日2回目の配信もありがとうございました。また次の枠でお会いしましょう。頑張ってください。ありがとう。バイバーイ、ありがとうございました。3、2、1、0、アデュー、バイバーイ。